おはようございます。2023年10月2日月曜日の朝です。今日の体重は 65.05 でした。体脂肪率は 37.8% です。おはよう、アビラちゃん。今日の天気は晴れ、すごい晴れでございます。そして私はですね、昨日結構早く寝れてですね、それでも11時くらいから寝たの。そしたらですね、今日7時に自動的に目が覚めることができました。そんなわけで体温はまだ低いところにあって、朝露もありますね。ピカピカしております。なのでせっかく早く起きれましたからね、今からちょっと隣町ユニ町の自動販売機の卵のところに卵買いに行ってこようと思いますよ。じゃあまずすぐ準備して行こうと思います。じゃあただ卵買いに行くだけなので、全部も何もしてません。ただこれ羽織っただけ行ってきます。卵の家着いた。じゃあ買います。こちらだ。あ、なんかここ空いてるぞ。かぼちゃ、にんにく、大根がありました。いきます。いつもの青葉、買ってきましたよ。昨日に続き朝活、気持ちいいね。まずは中入ります。今日の朝ごはんです。今日は目玉焼き、小松菜とツナのサラダ、チーズ、そして昨日渡辺さん家のかなこさんとこで買ってきたベーグル、プレーンの方で食べます。今日急遽札幌に行くことになりましたので、荷物詰めたりしておりました。肉食べます。今もうちょっとで12時半です。今日ね、さっきも言いましたけど、札幌に急遽行くことになりまして、準備しておりましてですね、それでその前にですね、12時半からアンリュージュさんでネイルのケアをですねしてもらう約束してるのでですね、私はそっちの方に行きますよ。行きます。アンリュージュさん着いた。この青い羽付き塔が目印でございます。行きます。お、住職の可愛いバイクが置いてありました。今日も爪きれいにしてもらいました。リエさんでした。ありがとうございました。エリコロの動画、シエスタ寄ってコーヒー買ってきます。珍しくいちごスムージーテイクアウトにしました。じゃあ札幌に向かいます。札幌着いた。ちょっと買い物します。無印着いた。買い物します。ちょっとですね、こちらの店舗の方にないものもありましてですね、同じ無印なんですけど違う店舗の方に行って買い物してこようと思いますよ。行きます。地下街オーロラタウンの無印に来ました。行きます。お買い物終わりました。無印でサロンの制服を買いましたよ。無印で買い物終わりましたので、真向かいのマックで休憩します。アイスコーヒーとプリプリエビプリを食べます。買い物も終わりましてですね、今も駐車場の方に向かって、今度は私はですね、実家に今日泊まるので実家の方に向かいたいと思います。ちょっとスタバに寄ってお仕事していきたいと思いますよ。行きます。とコーヒー飲みます。進みましたよ、仕事。よかった。じゃあこれから実家の方に向かいたいと思います。近いです。実家着いた。なんか自動的につく電気に変わってる。行きます。今日の
夜ご飯です。今日はかぼちゃとベーコンの炊き込みご飯と鶏むねのザンギ、お漬物はきゅうり、大根、人参、そしてヨーグルトにオレンジのっけで食べます。はい、というわけで今日も一日が終わりました。今実家におりましてですね、札幌の実家なんですけれども、いつも実家に来ると最近はこちらの私の父のお部屋でですね、こうやって動画を撮って、デスクとチェアがあるからすごい編集とかもしやすいのでですね、こうやって撮ってるんですけれども、そんなわけでですね、本当はですね今日札幌に来る予定はなかったんですよ。で、明日ですね、明日予定ではデオドラントパウダーのアロマ講座をする予定だったんですけれども、もう私のですね告知不足とインフォメーション不足もありまして、ちょっとですね来る予定の方のキャンセルがあったり、あと人数が少なくなっちゃったんですよね。そんなわけでですね、それで申し訳ないんですけれども、ちょっとですね延期をすることになりました。それでまたできる日ですね、講座の方をする日、詳細が決まりましたら改めてご報告させていただきますので、お待ちいただければと思います。そんなわけでですね、今日急遽ですね事前に札幌に来ておりまして、で明日はですねせっかく札幌に来る予定でいたので、でちょっと今回のその明日のアロマ講座っていうのが北海道介護アロマケア協会の会員になっておりまして、私ですね、でその代表理事がいつもお世話になっている私のアロマの師匠の久子先生なんですよね。で久子先生のアロマ主催が北海道アロマ介護ケア協会の主催で、講師が私っていうことでやる予定だったんですけど、そうやって詳しいですね、情報すらもちょっと出せなくて、今回ですね、もう私の集中不足ですね。そんな感じだったので、明日久子先生も時間を作っといてくれてたので、せっかくなんでちょっといろんな他にもですね今後の動き、いろんな活動についての打ち合わせも結構やんなきゃいけないのもあったりとかしてですね、であと私フルボディの全身のトリートメントのもう今やってるんですけれども、たびたびやっぱりチェックできる時にはしてもらいたいので、技術っていうのもですね、やっぱりこう自分の慣れ合い見たくなっちゃうと、こう率直に意見聞かないと、こうだったけどこんなところになっちゃってたみたいな、ちょっと聞いてて分かんないかもしれないんですけど、いろいろあるんですよね。でお客さんが感じたことを本当に言ってくれるわけではないので、ちゃんと常にですね自分の技術のチェックっていうのを行うのが介護アロマケア協会なんですよ、北海道介護アロマケア協会。それでせっかくなんで時間もあるので、明日は久子先生にですねまたフルボディのチェックとかもしてもらいつつですね、技術向上に向けてですねいろいろ話したりとか、いろいろお互いの体でいろいろやってみたりとかする日にしようと思ってですね、有意義に使おうと思って、それでそんな一日になる予定となっております。はい、そんな感じでございました。そうなんですよ。なのでフルボディをやるとですね、時々お話ししてるんですけれども、消費カロリーがすごいんですよね。そう、だいたい私の体重65キロの人が1時間全身のトリートメントをした時の消費カロリーっていうのが1時間で270キロカロリーくらい消費できるんですよね。それくらい本当に私やってると汗すっごいかきますし、夏だからかいてんのかなってちょっと思ったんですよね。ここ練習とかで何回かやってたんですけども、でも全然エアコン効いてる部屋でやったとしても、この季節になって、この間お客さんに来てもらってやった時も、汗はもう全然すっごいトレーニングした時みたいにかきました。これタラタラって流れるくらいですね。なので明日もしっかりとですね技術を学びつつ、スキルをアップしつつながら運動ができるのでですね、それはそれでちょっといい日だって思って楽しみにしておりますよ。はい、そんな感じでございました。しかもですね、もうここ3日くらい
朝早起きができてます。なんか奇跡のような感じ。今日も朝早く起きてですね、卵買いに行けたので、このまま続けてですね、早起きの朝活の人間になりたいな。そう、そしてさっきスタバでお仕事するのとついでに一緒に編集もちょっとしてきたので、今日も早めに寝れそうなんですよね。なのでちょっとこのまま、しかも実家も結構朝早めなんで、私のこのサイクルが1週間続くと結構定着しますからね。なのであと 3,4 日は早起きできる環境にいたいなと思います。っていうか、夜更かししないようにね、編集がどうしても遅くなる時があるんですけど、それをなるべくしないようになんか工夫しながらちょっとやっていきたいですよね。このままやりたいな、本当に。何の問題もなく、朝ほんと7時台くらいに、まあ、いつも8時9時ですからね起きるの。それが7時台に起きれると、朝の1時間ってこんなに大きいんだって最近もやっと思うように、もう思えるようになってきたので、なのでちょっとこのままな、7時台、まあ、7時半前までに起きれる人間になりたいなって思ってます。頑張るはい、そんな感じでございました。あとなんかいいことあったかな、あとなんかいいことあったかな、ちょっとまあいろいろ告知はあるんですけどね、とりあえずは今日はなんかちょっと何喋ってるかよく分かってこなくなっちゃう時があるからやめときます。はい、そんな感じで今日はこれくらいにしておきたいと思います。最後までご覧いただきましてありがとうございました。ではまた明日お会いしましょう。またねー。